自動で走る無人運転バスの登場です。こちら現在走行中のバスの中なんですが、こちらのバス実は運転手もいなく運転席もない自動で走るバスなんです。バスは12人乗りで、車両に搭載したカメラや GPS の情報をもとに決められたルートを走行します。運営するのはインターネット事業会社の DNA です。日本では公道を走れないため、来月から千葉県の豊砂公園内で運行を始め、将来はテーマパークや大学キャンパスでの活用を目指します。